こんにちは、エイシマンです。そして動物お姉さんのアイルンです。アイルンさん、ちょっと今喉やられちゃってて少し声ガラガラなんですけど、今日は何言った内容に、今日はですね、あの大胸筋によく効く筋トレをご紹介していこうかなと思います。ちょっと、はい、ちょっとちょっと、あ、すいません、買い物がちょっと今日はね、ワニさんとか、真夜中のビバリウムさんと一緒に、ね、MZ 爬虫類さんのお宅にお邪魔させていただいてます。ゴッド、ありがとうございます。ゴッド呼んでいただいてる。まあまあまあ、ずっと、あげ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 、大蛇王、大蛇王って、すごい、でかっ。わー、やっぱいいな、かっこいい、でかっ。もう、あ、MZ 爬虫類さんでございます。こんにちは、どうも、ありがとうございます。どうも、いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。すごい、あ、あ、でかすぎて怖い。なんか、注意する点とか、あの、噛まれないでください。噛まれないでください。待って、ちょっと待って。だって手とか大丈夫。あ、わからないですね。ちょっと待って。あの、絶対ってことはありませんので、はい、もしかすると噛まれてグルグル巻きされちゃうエイシマンさんがいるかもしれないです。でも俺、これに噛まれたらちょっと怖いな、さすがに。俺もここまででかくなったら。お、真夜中さん、すげえ。すごい。真夜中さん、真夜中さん、倒すんじゃって。蛇触れるんですか、真夜中さん。すごいね。蛇触れるんですか。おとなしい方は、こちらがおとなしい方、こちらがおとなしい方、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、怖い。絶対はないですからね、動物も。ちょっと怖いですね、確かに。絶対はないですもん、絶対はないです。噛まれたことありますか。あります。はい、嘘言ってませんからね、本当ですから。うわ、お腹減ってるんですか。そこそこ減ってますね。これってどのぐらいですか。今もうかなりも生態なんで、もう1ヶ月に2匹ぐらい、小さめの2匹さんが、はい、成長の途中の時はもうね、俺がパンパンなのが壊して最後こっちゃいいんですよ。何だろうな、ちょっと顔こっちも持ってきた、ちょっと今乾燥してますね。待って、ちょっと今乾燥、カサカサ、待って、皆さん待って、皆さん待って、無理無理、重すぎて無理。すげえ。いや、いいっすね。わー、すごい、指使いだ。見てこの太さ。これはすごいわ。これはすごい。何年選手ですか。何年、4年、4年でこんなのあります。ありますね。これ種類はなんて、これマライアンブラッドパイソンです。ブラッドパイソン3種類いまして、マライアンとスマトラとボルネオっていうんですよ。これはマライアン一番大きくなるって言われてる。まだまだ大きくなるんです。一応これがもう多分生態マックスだと思います。2m10 前田さん、前田さん、幸せそうな顔になってるね。いや、いいっすね。前田さん、食べられちゃう。やめて、やめてって。可愛いんだけど、いけるはずなんだけど。重い、重いんですよね、とにかく肩が凝る。テムズさんもいけますか。いけますね。ちょっと待って、これでも行かないとやっぱり、そうですね、せっかくなんで重さを体験してみてください。何キロだかわからない。今16キロです。16キロ。18キロだってお米の10キロだって大変なのに。ちょっと俺が締め殺されそうだったら助けてください。はい、それは取るね、取るだけですね。いいですね、いいですね。何があっても取るねだと。こう思った。何？おた、ちょっと写真も撮ってもらおうかな。写真で。これ、これ。これ上げられる。ちょっと締めてきてるのか。あいさん早めに撮ってください。あいさん早めに撮ってください。締めてる。あ、でも可愛い。シーって言ったよ。ね、言ったじゃん。ほら、いやだって下ろせって、ほら、真夜中さん。まあ、真夜中さん怒ったから。ね。顔でか。でもめっちゃ可愛い。めっちゃ可愛い。よいしょ。
めちゃ可愛い。こんぐらいから育ってます。でもボールパイソンもここまでいかないですもんね。ボールはここまでいかないですよね。でもボールもかなりアダルトまでいくとかなりいくところありますからね。ピバさんのところ、ピバさんのところ、こっち大丈夫なんですか、後ろ。あ、大丈夫、いいですよ、別に。はい、チーズ。ヘビモデル、こっちもが3、2、1。ヘビモデル、ヘビモデル、ヘビモデル。マリさんもせっかくなんで、持たせて。私、持ちないでしょ。マリさんも、どうですか、写真撮ってほしい。彼女持つ。マリさんせっかくだから、だって。ちゃんも持つ。男の人は持てるでしょ。あ、もう全然この人たちはもうおかしいですよ。マナーズが悪いか。やっぱ原子だからこんだけでかくなるんですよね。うちのモルフものだから。あ、やっぱりモルフものね。さあ、5時まで。取れました。これもくらいしかない。重たい。俺もこういう状態にして取りたい。なんかどうなの？腰引けちゃってる。こうやってやりたい。重いですよね、やっぱね。いや、すごいね。え、そうですか？はい。写真撮影会になってるんですけど。あ、これ、1枚撮るのに5000円いただきました。はい、さん、早く稼げやすい。動画から抜けばいいんじゃないですか。決めてる。いきますよ。3、2、背景が相当ごちゃごちゃして、もうちょこっと乗ってみてます。めっちゃいい感じ。あ、いいっすよ、なんかいいっす。なんか決まってる、決まってる。なんか、特性加工。マルキーだとちょっと重いんで。そうですね。両前から支えてるよ。結構重たい。初めての。十何キロでしたっけ？16ぐらいあります、ね。うわすごいっすよ。ここだけすごい。あ、待って、バランス悪くなったら途端に重くなってガーッ。ちょっと待って、持ってる？あ、すごい。あ、もうダメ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 、あ、ダメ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 。何を？めっちゃ重たい。かわいいっすね。かわいいけど、あ、すっごいわ、これ。二人で手伝った。腰つって。あ、ふざけないでください。本当に本当に。あ、どうでした、どうですか、撮ってますよ。え、写真じゃないの？写真じゃ動画。すごい。いや、あのね、ちょっと。どうしますか。すごい。うわ、すごい。やっぱ前岩さんすごいわ。肩がくるみてる。すごいよ。すごい。この二人、すごいわ。感覚がちょっともうね、違うんですね。うん、うん、こ詰まってる。出ますね、そろそろね。マジで出てくる。マジで出てくるからやめて。ちょっと今ね、はい、ちょっとこれ乾燥してますね。ちょっと乾燥してます。綺麗。重い。うん。重かったわって。綺麗でしょ、ほら。今日これ見に来たんですもんね。うん、この模様見せて。お、すごい。ここも綺麗。なんかね、前に出たらアイロンさんにビャーン。角度的に危ないから、かなり。いやー、この模様が特徴なんですよ、この豚の鼻みたいな。小さい頃からこの鼻があって。太さがね。あ、本当だ、豚の鼻みたいな。買う時に、この豚っ鼻みたいななかなかないですね、なんて言われて。じゃあ、この子にします。この子名前は何て言うんですか？つけてないですね。つけてないんですか？基本的に2種しかいないやつはあんまりつけないんで。演技上はあのつけるだけですね。同じ種類の場合に。ちゃんまらで。ちゃんまら。ちゃんまらで。リリー式な。うち式名前の付け方。リリー式ね。すごい。というわけでどうでしたか？いや、もうなんか想像以上でしたね。あの実物は迫力がすごい。いや、これ重たい、すごく。これが、生き物系 YouTuber の実態でございます。出来合い、みんなもう顔が違うもんね。うん、もう嬉しそう、やっぱり。すごい。
可愛い、見て。可愛いね。ちょっと下から。可愛いでしょ。こういう人たちだったら安心して、ま、動物任せられますね。口元のとこ。顔がでかい。顔で大きいね。顔大きいっすね。ワニみたいですね。ワニ。あららら。ちょっと。可愛い。うん。鍋。カメラそれどうです。なんか食べてる。リンゴです。はい。今日もですよ、これで行こう。すごかったすごかったですね。すごかった。すごかったしか言えない。重い。今日はですね、MZ 爬虫類さんのお宅にお邪魔してですね、はい、このマライアンブラッドパイソンを見せていただきました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。いや今日は真夜中さんもワニさんもありがとうございます。ありがとうございました。Thank you.